にちは。このチャンネルでは、日本語を学んでいる皆さんに、日本の文化やトレンド、そして私が日々感じたことをわかりやすい日本語でお届けしています。さて、皆さんいかがお過ごしですか？ 12 月後半になって、今年も残りわずかとなりましたね。私はこの時期がすごく好きで、早く年末にならないかなとワクワクしています。ということで、今回は日本の年末についてお話ししていきますね。日本人にとって年末はすることが多くてちょっと忙しいです。例えば、大掃除をしたり、お正月の準備をしたり、あとは地元に帰って家族と集まったり、イベントも多いです。忙しいけど楽しいことも多いので、とてもワクワクする時期でもあります。皆さんにもこのワクワクする感じをぜひ知ってもらいたいなと思います。なので、日本人がどんな風に年末を過ごしているのか、どんなことを楽しむのかについてお話ししていきますね。ぜひ最後まで楽しんでいってくださいね。まず、日本人は年末にいろんな準備をします。これは新しい年を気持ちよく迎えるために行います。年末にすることの一つ目は大掃除です。日本では年末に家や職場をきれいにします。なんで大掃除をするのかっていうと、汚れたままだと新しい年を迎えるのにふさわしくないと考えているからです。部屋を掃除したり、整理整頓してきれいになると気持ちもすっきりしますよね。大掃除では普段あまり掃除しない場所もきれいにします。例えば、窓や天井、カーテン、換気扇などです。家だけじゃなく、学校や会社でも大掃除をする習慣があって、みんなで協力して掃除をします。綺麗な状態になると、やっぱり嬉しいし、これでいい年が迎えられると気持ちが明るくなります。そして二つ目は年賀状です。日本では新年の挨拶として年賀状を書くのが伝統です。年賀状は普段会えない人やお世話になった人に今年もよろしくお願いしますと伝えるためのカードです。基本的に年賀状は1月1日に届くように送るのがいいと言われていて、そのためには12月25日までに郵便局に出さないといけません。なので、年賀状を作成するためにこの時期は忙しくなります。最近ではメールや SNS で新年の挨拶をする人も増えていて、年賀状を出す人は年々減ってきています。でも、年賀状は一枚一枚デザインが違っていたり、手書きのメッセージがあるので、とても温かみを感じるので、いい文化だと思います。皆さんの国にも新年に特別なメッセージを送る文化はありますか？最後、三つ目はお正月の準備です。年末になると、スーパーやデパートに行って、お正月に必要なものを買い揃えます。例えば、お正月にはおせち料理という特別な料理を用意します。品数が多いし、作るのに時間がかかるものもあるので、お正月に向けて年末から準備を始めるのが一般的です。また、お正月の飾りとして鏡餅も準備します。鏡餅は丸いお餅を2段に重ねて、その上にみかんを置いたものです。これは新しい年の幸せを願うために家の中に飾ります。年末はいろんな準備があってちょっと大変ですが、みんなでやると楽しいです。次は年末のイベントについてお話しします。日本の年末のイベントといえば忘年会が有名です。忘年会とは、その年の嫌なことや疲れを忘れて、新しい年を迎えるための飲み会です。会社の同僚や友達と一緒に楽しい時間を過ごします。忘年会では、美味しいご飯やお酒を飲みながら、みんなで一年の思い出を話します。最近では、アルコールを飲まない人や、お家でオンライン忘年会をする人も増えていますが、忘年会は
日本の年末の定番イベントの一つになっています。皆さんの国にも一年の終わりにみんなで集まる文化はありますか？年末年始は日本では長い休みを取る人が多いです。そのため、多くの人が帰省や旅行をします。帰省とは、実家や地元に帰ることです。例えば、東京で働いている人が生まれ育った家のある北海道や福岡に帰ることです。帰省すると、家族や親戚と久しぶりに会います。親や祖父母と一緒にご飯を食べたり、お正月の準備をしたりして、家族と一緒に時間を過ごします。一方で、旅行に行く人もいます。温泉や観光地で年末を過ごしたり、海外に行く人もいます。そのため、新幹線や飛行機はとても混んでいます。高速道路も渋滞が起きるので、年末の移動は少し大変です。年末は買い物を楽しむ人も多いです。12月になると、デパートやショッピングモールで年末セールが始まります。このセールでは、洋服や家電、日用品などが安くなることが多いです。日本では新しい年を迎える前に新しいものを買うという習慣があります。例えば、家の大掃除をしてカーテンを新しくしたり、新年に着る服を買ったりします。そのため、年末セールは多くの人で賑わいます。あとは、日本の年末には年末ジャンボ宝くじがあります。この宝くじはとても大きな賞金が当たるチャンスがあるので、毎年年末だけ宝くじを購入するっていう人も多くいます。12月のこの時期になると、宝くじ売り場ではたくさんの人が並んでいるのをよく見かけます。実際に当たる確率はとても低いですが、夢を買うという気持ちで楽しんでいる人が多いです。次は12月31日、大晦日の過ごし方についてお話しします。日本人にとって大晦日は一年の終わりを感じる特別な日です。この日は家族や友達と一緒にのんびりと過ごしたり、新しい年を迎える準備をしたりします。今回は大晦日に日本人がよくすることを3つ紹介しますね。まず、大晦日に多くの人が年越しそばを食べます。年越しそばとは、大晦日の夜に食べる特別なそばのことです。なぜそばを食べるのかっていうと、そばの形が関係しています。そばは細くて長い形をしているので、そばのように長生きできますようにと、長寿や健康を願って食べるんです。それと、そばは切れやすいので、今年の悪いことをきれいに切り捨てて、新しい年を迎えるという意味もあります。年越しそばは家族で家で食べることが多いです。家庭によって温かいそばだったり、冷たいざるそばを食べたりします。エビの天ぷらやお肉、ネギをトッピングして一緒に食べるのもとても美味しいです。大晦日の夜には多くの日本人が紅白歌合戦を見ます。紅白歌合戦は日本でとても人気があって歴史も長い歌番組です。大晦日の夜に NHK というテレビ局で毎年放送されます。この番組には有名な歌手やアイドルがたくさん出演します。歌手たちは女性が赤組、男性が白組というように2つのチームに分かれて歌を披露し、どちらが良かったかを競います。歌の種類もいろいろで、子供からお年寄りまで家族みんなで楽しめる内容になっていて、家族みんなでテレビの前に集まって楽しみます。大晦日の夜の最後のイベントは除夜の鐘です。除夜の鐘とは、お寺で鳴らされる大きな鐘のことです。日本では大晦日の夜から新年を迎える瞬間にかけて、お寺で鐘を108回鳴らします。108回も鐘を鳴らす理由は、煩悩という人間の心の中にある108の欲望や悩みを一つずつ消して、
新しい年をきれいな心で迎えるためと言われています。例えば、もっとお金が欲しいとか、怒りたくないけど怒ってしまうというような心の迷いなんかを鐘の音で消していきます。お寺では、ゴーン、ゴーンと鐘の音が響きます。鐘の音を聞きながら静かに過ごす時間はとても新鮮なものです。お寺では、おしるこっていう甘いお餅が入ったスープや、お茶を振る舞ってくれるところがあったり、実際に鐘をつく体験ができるところもあります。このような伝統行事を日本人はとても大切にしています。大晦日は日本の文化や伝統を感じられる特別な日です。このように日本人は大晦日を過ごして新しい年を迎える準備をします。次は近年の年末の過ごし方についてお話しします。ここ数年で日本人の年末の過ごし方は少しずつ変わってきました。伝統的な年越しの習慣を大切にしながらも、現代のライフスタイルに合った新しい楽しみ方が増えてきました。特に若い世代の間でコロナの影響もあって、新しいスタイルが積極的に取り入れられているように感じます。まず、若い人たちは、年末を楽しく過ごすために、様々なイベントに参加します。特に人気があるのがカウントダウンイベントです。例えば、東京の新宿や浅草にある花屋敷という遊園地などでカウントダウンイベントが開催されたり、全国のいろんな場所で花火が打ち上げられたりすることもあります。最近は家族とではなく、友達と一緒に年を越す人が若い世代では増えてきています。一方で、コロナ禍以降、家で年末を過ごす人も増えてきました。大勢が集まるイベントに行くのが難しい中で、新しいスタイルが生まれ、これが今では定番になりつつあります。例えば、オンライン忘年会をする人が増えました。遠くに住んでいて、なかなか会うことができない友達と、ビデオ通話を使って一緒に飲んだり話したりします。各自で美味しい食べ物や飲み物を準備して、同じ時間に画面越しに乾杯するのは、今の時代らしい楽しみ方だと思います。この方法だと、移動する必要もないので、家から気軽に参加できるっていうこともいいですよね。また、年末のまとまった休みを利用して、映画やドラマを家でゆっくり見る人も多いです。特に年末には特別な番組や映画がたくさん配信されるので、家族でお菓子を食べながら見るのはとてもリラックスできる時間です。これまでの賑やかな年末とは違うけど、静かで温かい雰囲気の年末を過ごすのも楽しいですよね。もう一つ大きな変化として、買い物のデジタル化があります。以前は年末になると多くの人がデパートやショッピングモールに行って、年末セールの商品を購入したり、お正月の準備のためのものを買いました。でも最近では、おせち料理や鏡餅、お正月の飾りといった伝統的な商品であっても、インターネットで簡単に注文して家に届けてもらうことができます。忙しい年末には特にとても便利な方法ですよね。また、年末セールも近年はオンラインで行われることが増えました。ネット通販の選択肢も年々増えているように思うし、スマートフォンやパソコンを使えば、たくさんのお店の商品を比較できるので、本当に便利に買い物ができます。現代の年末の過ごし方は、伝統的なスタイルと新しいスタイルが混ざり合っています。伝統を大事にしながらも、新しいアイデアが取り入れられているのはとてもいいなと思います。最後に、日本人が年末に使う挨拶を紹介しますね。日本では年末になると特別な挨拶をします。その一つが、良いお年をです。これは、良いお年をお迎えくださいを省略した言葉なので、
丁寧に言いたいときには、良いお年をお迎えくださいと言います。良いお年をとは、今年もお疲れ様でしたという気持ちと、来年が素晴らしい年になりますようにという願いを込めた挨拶です。この言葉は12月の最後の1週間くらいによく使います。例えば、仕事納めの日、つまりその年の最後の仕事の日に、同僚や上司への挨拶で使います。また、学校が冬休みに入る前や、友達と年内に会う最後の日にも、この挨拶をすることがあります。日本人にとって、この言葉は年末らしさを感じる大切な挨拶です。皆さんも年末に誰かと会ったら、ぜひ良いお年をと言ってみてくださいね。今回は日本の年末の過ごし方についてお話ししてきましたが、いかがでしたか？年末には家をきれいにする大掃除や、新年の挨拶に使う年賀状、お正月のためのおせち料理など、特別な準備がたくさんあり、ちょっと忙しくなります。でも、忘年会や帰省、大晦日の年越しそばや紅白歌合戦など、日本ならではの楽しいイベントもたくさんあり、とてもワクワクします。伝統的な文化を大事にしながらも、オンライン忘年会やオンラインショッピングなど、現代的な楽しみ方も一緒になっているのが、日本の年末の魅力かなと思います。皆さんの国では、年末をどのように過ごしますか？日本の年末について、新しい発見とかはありましたか？もしよかったら、ぜひコメントで教えてくださいね。日本の年末は一年の疲れを癒しながら新しい年に向けて準備をする大切な時期です。機会があれば皆さんもぜひ日本の年末文化を体験してみてくださいね。もしこのエピソードを楽しんでいただけたら、ぜひいいねとチャンネル登録をお願いします。感想やリクエストがあればコメントで教えてくれるととても嬉しいです。これからも日本の文化や楽しい話題をたくさんお届けしていきたいと思っているので、次回のエピソードもどうぞお楽しみに。それではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。